はい、皆さんこんにちは。今日紹介するトミカはこちら、トミカネッツ兵庫 86BS トヨタ86の121号車を紹介します。はい、しっかり見ていきます。このトミカはトミカネッツ兵庫 86BS のトヨタ86-121号車です。で、東京オートサロン2019は行けなかったけどオークションで購入しました。早速見ていきたいと思います。フロントの方はこんな感じだね。中央の部分にはトヨタのエンブレムがプリントされてます。ヘッドライトのところはシルバーの塗装だね。で、ボディの形状はトヨタ86の後期型になるのかな。下の部分のレッドのアクセントがかっこいいね。で、ボンネットの方を見ていくとこんな感じだね。中央の部分にはトミカってプリントされてあって、下の部分には GR86 っていうプリントもあるね。トミカと121号車のプリントがされてます。で、このままルーフの方を見ていくとこんな感じだね。トミカってプリントがされてあって、この部分にはレーシングドライバーのガモーさんの名前も入ってるのかな。で、このまま後ろの方を見ていくとトランクの部分にはトミカネッツトヨタ兵庫のプリントもされてます。助手席側はこんな感じだね。中央の部分にはトミカってプリントがされてあって、この部分にはネッツトヨタのロゴもプリントされてるね。で、フェンダーの部分にもネッツトヨタ兵庫ってプリントがされてます。ブラックとレッドとホワイトっていう感じの塗装になってるね。で、後ろの方を見ていくとこんな感じだね。トヨタのエンブレムと GR86 と121号車のロゴとトミカ、ネッツトヨタのロゴもプリントされてます。すごくたくさんのプリントがされてるね。で、運転席側はこんな感じだね。これは助手席側と同じデザインになってます。で、上の方を見ていくとこんな感じだね。たくさんのプリントがしっかりされてて、なかなか贅沢な作りだね。トミカっていうプリントがたくさんあります。内装の部分はこんな感じだね。ちょっとブラックで見づらいけど、運転席側から見るとこんな感じのデザインになってます。で、タイヤの方はサスペンションがついてます。ホイールのリムの部分はレッドのメタリックだね。で、アクションは左右ドアの開閉がついてるね。で、裏の方はトヨタ86ナンバー86番の2016年の写真になってます。レースに参戦してる実車のデザインがしっかり再現されてるね。フルタンポ印刷でいい作りになってると思います。で、このモデルは東京オートサロン2019のモデルだけど、前回紹介した2017年モデルを見てみようかな。こんな感じだね。どちらのモデルもかっこいいね。2019年の東京オートサロンと2017年の東京オートサロンのモデルになります。で、どちらもゼッケンナンバーが121番で、車種の方がトヨタ86の後期型と前期型になるのかな。で、どちらのモデルもレースに参戦してるレースカーのデザインがしっかり再現してていいね。ボンネットの中央はこっちはトミカが中心で、こっちはネッツトヨタ兵庫っていうのがメインになってるね。86ファンとトミカファンにとったら嬉しい一台になってるんじゃないかなと思います。箱の方は正面のパッケージに86のイラストだね。で、この部分には121号車のゼッケンナンバーがプリントされてます。で、側面の方はこんな感じだね。で、この部分にはレーシングドライバーのガモー選手の写真だね。で、裏の方はこんな感じになってます。はい、今日はトミカネッツ兵庫 86BS のトヨタ86-121号車を紹介しました。で、ネッツ兵庫の特注トミカの86はやっぱりデザインがフルタンポ印刷ですごくいいね。レースに参戦しているマシンのデザインがしっかり再現されているところがまた嬉しいね。で、この 86BS のモデルは確か東京モーターショーでも発売されたモデルがあったかな。そちらもまだ未開封になっているので、またチェックしてみたいと思います。
で今回は東京オートサロン2019は行けなかったけど、オークションの方で購入することができました。でオークション相場の方はこのトヨタ 86BS とシビックタイプ R と CHR とメルセデスだね。この4台でだいたい4000円から5000円ぐらいが相場になってます。でそんなに価格が高騰してなくてよかったね。自分みたいに東京オートサロン2019行けなかった方はオークションの方をチェックしてみてください。でオートサロン限定のこの3台はまた後日レビューします。はい、今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。またチャンネル登録の方もお願いします。今日もおしまいです。バイバーイ。